もんな。あーくっそ悔しい。ね、俺ね、この動画のオープニングを撮るときに絶対やられるって思って警戒してたんだよ。え、すごいじゃん。なんで？いや、そういうことを3年間され続けてしてるね。でもビビっちった。どうもキョンちゃんです。はい、どうもキョンちゃんです。はい、熊くんととてもビビりでございます。なんか違うチャンネルでコラボしてホラー系やったりとか、なんかその他もろもろなんか怖いことに敏感なんですよ彼。なので、はい、ホラー映画とか怖いものが苦手なやつが1週間ホラーだったり怖い映画を見続ければビビらなくなる説。怖い映画とビビるような映画を1週間ずっと見続けております。まあ熊くんにはこれからレンタルビデオのゲオに行ってもらいます。はい、僕が借りてきてほしい。あ、怖いやつ。まあきょんちゃんはホラー映画とかも結構見ますもんね。僕は見ましたね。これ克服企画なんで、一番最終的に本当にビビらないかどうかの映画は僕が決めます。おお。だからそれに対抗しなきゃいけないから自分で怖い映画を見てください。最近レンタルビデオ屋さんに行くみたいなことはあんまないんで、うん、ちょっと楽しみなんですよね、それは。で、何対決もする。怒られる。ゲオさんに怒られる。ゲオさんっつったよ。ゲオさん、この動画でゲオさんをゲオさんをやばすぎるだろ。よいしょという感じで、それやるなら事前の打ち合わせが必要です。そうなの。早速なんですけど、うん、ちょっと回ってホラー映画探しながらとか。いや、もう僕ですね、高校生の頃青森県だったんですよ。レンタルビデオさんがゲオしかなくて、ゲオラだったんですよ。ちょっと見ていきましょうか。やっぱりゲオとかのいいところはもう見たらさ、あー何があるとか分かるじゃん。今俺これカメラ回ってなかったら、こう来てこう来てからのこう来てこう来る。落ち着けよ。俺が見るの借りに来たんだよ。だって今俺大人だよ。うるせえよ。今大人だろうけど今の感じ子供だよ。そうか。いや、クワイエットプレイスって見たかった。音を立てたら即死。そう、まるでうちの動画みてえだな。俺小学生の頃自分でビデオカメラ回して映画撮ってたんだよ。は？そうなの？倒してやるみたいなことで、なんかエフェクトつけたりしてたんだよ。ティッシュとかでこっからエフェクト出したりして映像作ってエフェクトって。で俺映画の監督になりたかったし、めっちゃ映画見てたし、いろんなところのいろんなもの見れるっていうのが見たい。そうしよう、いろんなとこ見よう、いろんなとこ見よう。え、やばい、この辺ちょっと、この辺ホラーだね。俺こっちのね、SF 系がマジで、もう SF 系と人気作の棚を全部見に行ってるの。 SF 系はマジで当たってた。こっちにあるよ、こっち。お笑いバラエティーとかも俺結構見たな。てかマジで、あの時代、ゲオで生きてたから。住んでた。そうだよ、住んでた。いや、ほんとここのよりどころゲオだったかもしんない。レンタルビデオ屋さんのいいところで言えば、うん、求められてるからやるけど、こうだな。あ、借りるんですか。あ、いや、どうぞ。あ、いい、どうぞ。あ、いい、大丈夫。前も一回見たんだ。いや、僕、これ本当に。あ、お、だ、あ、どうぞ。あたしやって。あたし。あたしよ。これにしよう。あ、あ、ちょっと、やっぱ、ごめん、気持ち悪い。ちょっと待って、ちょっと待って。あるじゃないですか、この、このなんか、あ、みたいなやつ。ねえよ。じゃ一緒一緒。やったことない。借りるんですか。あ、いや、あの、どうぞ、どうぞ。あ、いいですよ、あの、私、あの、30回ぐらい見てるんで、もう。じゃあいいっすね。じゃあどうしますこれ。一緒に見ます。え、一緒に見ます。あ、好きなんですもんね、この作品。え、そう、あ、はい。ってしたことなかった。ないっす。まあ俺もねえけど。もう青春時代で1ページですよ。やれたことないけど、これに関しては。いや、それだいぶ図書室で、図書室でギリ見たことあるよ。お前図書室の時に滝。僕のね、あの人生を作ったと言っても過言ではない一本で出たんです。ジョース。この映画を見てしまったがため、僕は海に入るのが怖くて、サメに食べられる夢をちょくちょく見るっていう。マジ人格形成されてんじゃん。いや、そう、この上手に人格形成になっちゃった。これがもう印象に残った最大の一本でしょ。スルメってなんだろうな。あ、ちょっとおじさん激渋路線行っていい。激渋だね、本当に。俺マジで小学校6年間男は辛いよだった。だからそんな雰囲気になっちゃった、ね、今。いや、ワンチャントラさん…ティアンデイみたいな感じ。いや、ワンチャントラさんに憧れはある。影響されてる。永遠に、うん、中学生の頃、めちゃくちゃ変な子になっちゃうんだけど、うん、中学校終わるじゃん、うん、おじいちゃんのお店をお手伝いするんだよ。その帰りにビデオ2本借りて、焼き鳥屋さんで焼き鳥買って、焼き鳥食べながら映画見てたんだよ。おっさんじゃねえか。休みの日は3本、4本ぐらい見てた。ほら、まだ俺が YouTube やってない頃に、うん、昔のキョンちゃんちに集まってさ、みんなで映画1本選んで見てたりもする。好きだもん、うん、俺ら思い出話しすぎじゃね、うん、このままだとホラー映画たどり着くのに2、3時間かかるぜ。、うん、やばっ、このパッケージ懐かしい。バックトゥーザフューチャーだよ。それじゃやばいわ。タイムスリップ作品最強作じゃん。いや、そうだよ。だって未だにちょっと白髪で顔色悪いやつドクって呼ばれるもん。うん、
最近俺らの中でやるちゃんとか、うん、すげえ映画って。今ねゲオね小中学生新規入会キャンペーンっていうのやってるらしくて、はい、今何本借りても旧作は半額なんですって。半額はやばいね。いや半額はやばいよ。しかも夏休みでしょ、わしらの当時。いや本当だよね、映画はすごく人生にいい影響を与えるんでたくさん見た方がいいっす。いや本当そうだよね、うん、まあこれはもうね大事な熊君の怖いことを克服する企画なのにいつの間にか普通に映画好きな話してるだけなんです。ずっとそんなでこっちゃダメだよ。ちゃんと怖がって勝たなきゃいけない。これ熊君の企画なんで遠慮なくいきたいんですよ。僕が今までちょっとやめんじゃないと思ったシリーズや、手出したかったけどヤバそうすぎて手出せなかったものを選んじゃいます。まずはあれですよ、これですよ、パラノーマルアクティビティ。ハリウッドはこれ以上の映画を作ることができないとメイク化を諦めた衝撃作。当時覚えてるんですよ、これ、うん、で見てないんですよ。覚えてる。なぜかというとシンプルすぎるゆえに絶対怖いっていう。めっちゃ避けて生きてきてたやつだわ、それ。でしょ、いきましょう。一個希望言っていい？うん、ご希望の通りに。僕のお母さんが結構ホラー映画好きなの。はい。そんなお母さんがあれは怖い、あれは怖い、マジ無理だって言ってて、うちの母ちゃんがそんな言うもんだから俺マジで絶対見ねえと思ってきたやつ。うわ怖いじゃん、オーメン。もう一個だけいいっすか。なんですか。治療の腹渡。これあれだよ、スパイダーマン1、2、3のサムライミ監督の出世作らしいです。おお。怖いでしょ、これ。怖いですよ、この娘どこかが。やだ、やばくない？やだ、エースター。ちょっと俺鳥肌立ってたけど。やだ。なんで嫌なの？怖いから。怖い。あ、出た。これ話題だったよね、イット。うん、動画ホラー結構怖いよ。で、僕ね、一個おすすめしたいのこれだけは絶対ってやつ、これです。これやばいっすよ。僕もう日本のホラー映画、僕これ一番です。モデル病院になるんですけど。嫌じゃん。感染者が送られてくるんですけど。嫌じゃん。でもゾンビとかそういう系じゃない、幽霊でもない。俺が本当に体調崩した時入院できなくなるやつじゃん。仲間がいいんじゃん。ずっといてくれない。全員で交代してやるよ。入れない。1分も開けないで交代してやるよ。だから入れないじゃん、病院もう出てってください。じゃあ一緒に怪我してやるよ。しょいすぎで。共にしようぞ。しょいすぎ。しょいすぎ、うん、あとね、あとねこれ、これ、これいきましょう。これテケテケ。テケテケ自身ご存知ですか。ふざけてるじゃん。え、ふざけてると思うでしょ、うん、テケテケ怖いぜ。知らないでしょ。都市伝説系。都市伝説系として調べてみても怖いんですよ。テケテケって名前で。いや、テケ感やばいよ。テケ感マジやばい。溶ける、多分体。怖すぎて。あ、はい。ありがとうございます。クマちゃんの納涼ホラー映画克服企画。本日の一本、資料の腹渡。やばいな。いや、これすっげえな。いや、これ今日夜お風呂入るときどうすんだよ。これやべえな。これ話題になるわ。最後怖すぎるわ。
うわ疲れた。はい、今日のホラー映画はテケテケです。日本の映画です。くつろいで見てれば怖くない説。あ、いける。横になってでも怖えもんは怖えっす。5日目はですね、イット。見たことないんですけど、僕の子供の頃のトラウマ映画です。見たことないんですけどね。オーメンです。怖かった。うわすげえわこれ。ドカンって脅かしに来るんじゃないんだけど、なんか超怖え。くまくん、はい、ずっと1週間放置プレイでしたが、どうでした？怖いっすよ。怖いもんは怖いんですけど、うん、まあ割と慣れてきてると思う。昨日とかね、オーメン見たんだけど、そんなピカンってなんなかった。はあ、もうじゃああれ、ある意味怖いの見続けて、今ちょっと乗り移られてる感じだよね。やめて。お最終日です。よいしょ。こちらの、はい、僕がこの中で一番具合が悪くなる感染を見ていただきます。具合が悪くなる、はい、というわけで今日はですね、はい、まあその感染見ていただくんですが、お尻で見てください。真っ暗のまま、はい、感染を見てください。おひい感染ちゃん、なんか汚いじゃん、そいつ汚いじゃん。これでビビらなかったらもう設備一緒ってこと。そうですね、はい。じゃあ戦いますよ。頑張ります。きっとくる、それじゃないでしょ。きっとくる、あなたの眉毛髪の毛ひげ感染くる。押し入れで最後の感染見ます。やっぱ怖い。すごい嫌だこの。やっぱそうだよね。超怖くない。うん、分かったよ。もうそれはさすがにビビんねえ。これやばくないこの映画の具合あるぞ。うん、いい感じに具合あるよね。うん、びっくりしちゃったんじゃん。全力で楽しめるかい。